ごきげんよう。高齢者起爆剤講演家の宮崎文隆です。高齢者を光り輝く高齢者になるためのするための起爆剤情報を配信しているところであります。今日は2024年の2月の18日日曜日です。今午後になってますが、外は太陽の光が、いい光が注いでいますね。洗濯日和ですね。今日も3冊シリーズの中からお送りしたいと思います。まずその第1弾は、老人初心者の覚悟、阿川佐和子さんの本からいってみたいと思います。今日の題はですね、老化の片隅。年を重ねるにつれてひたひたと迫りくる老化現象の数々に、その都度嘆き、間もなくなれ、そのうち、まあそんなもんか、と提案してきた私である。例えば、20代の初めの頃より、目尻にシワが多かったのだが、そのため、人前ではあんまり笑いすぎない方がいいよ、とか、星首みたいな顔してるね、とか、無神経な男どもにケロリと言われ、ショックを受け、夜中ムラムラと腹立たしがよみがえり、そいつらのわら人形を作ってやろうと企んだことが幾度あったか。しかし、彼らを恨みつつ、確かにこのまま年を取っていったら、目も当てられない、しわしわばあさんになるんだわと、将来を深く憂えたのも事実である。ところが、嘆く割には大したケアもしないまま、歳月が過ぎるうち、いつしか年齢がシワに追いついて、まあまあそれなりのシワの寄り方の定着した感がある。加えて、デジタルカメラの出現は偉大であった。50代の半ば頃だったか、去る女性誌の取材を受けて写真をバシバシ撮られた。もちろん、プロのヘアメイクさんにしっかり化粧をしてもらい、プロのスタイリストさんの選んでくれた洒落た服を着ていた効果もある。掲載誌を見たら、私にしては珍しく、あら、結構綺麗と誇りたくなる出来栄えになっていた。嬉しくなった勢いで、その雑誌の担当編集者青年に電話をし、先日はありがとうございました。私にしては珍しく、美しく撮っていただいて、お礼を申し述べると、先方が受話器の向こうで一瞬戸惑った様子だったので、もちろん修正はしてらっしゃるんでしょうけど、照れ隠しに言葉を重ねるや、即座に、いえ、そんなにはしていません。そんなにはしてません。なんだ、してたのか。でも少しだけの修正のおかげでこんなに気分が良くなるんだから、やはりデジタルカメラの威力に感謝しなくてはならない。おかげで最近は写真を撮るときであっても、笑顔を中途半端に加減する必要がなくなった。シワの他にも、これは、毛髪ボリューム問題、頬垂れ問題、腹部周辺浮き輪現象、かっこ別名、乳、下肉、下肉と、下肉問題、手の中のちりめん化現象など、際限なき老化現象が次々に私の心を沈ませてきたが、それらも長く付き合ううち、まあそんなもんか。と、半ば諦めの境地に至るものである。が、ここ最近新たな問題が浮上した。実のところ、それはこの最近の現象ではなく、思えば10年ほど前から兆候は現れていた。あれはいつだったか。ある朝起きて洗面所の顔の前、鏡の前に立ち、自分の顔を見てみると、あ、まぶたがむくんでる。そこそこ二重だったはずの目の上の肉がどんより膨らんで、まぶたの上に覆いかぶさり、いつもの横ラインがすっかり隠れている。しかしその時点では別に落ち込まなかった。おそらく前夜のお酒のせいだろう、あるいは疲れが溜まっているのか、
水分を取って代謝を良くすればすぐに治ると鷹をくくった。ところがその日以来、私のまぶたは今日に至るまでむくみっぱなしなのである。まぶたのむくみの原因は不摂生でも深酒でもない、もちろん物もらいでもなかった。そうではなくて、筋力の低下と引力の導き、すなわち老化現象によるものだったのだと気づいたのはだいぶ後のことであり、それもまあそんなもんかって受け入れようと思っていたのだが、この頃困ったことになっている。テレビ番組に出演するとワイプという手法を使って頻繁に画面の端っこに自分の顔が映し出される。スタジオでその VTR を見ている支援者の反応を画面に載せたいという思考である。そんなことをしてくれなくてもいいんですけどと私は思うのだが、どうやら出演者の中にはそのワイプ写りで自らをアピールしようと思っている、あるいはアピールするよう教育されている若いタレントがいるらしい。スタジオの床に設置されたモニターに映る VTR 画面を見ながら、うわおい怖いとか、うっしゃーうっそー信じられないとか、このあることあるごとに大げさではないかと思われるほどの過剰な反応を示す方々がおられて、私の方がギョッとする。ところが私としては VTR が流れている間はさほどカメラを気にしなくてもいいという習性が染み込んでいるため、つい表情にたるみが出る、緊張感が薄らう、加えて老化現象の一環である視力問題のせいでモニターの映像がよく見えず、必死に焦点を定めようとするあまりつい目つきが悪くなってしまうと、いかにも人相よろしくなき自らのまぶた半開き顔が突然モニターのワイプ画面に映し出され、そのおぞましき顔に驚いて慌てて目をパッチリ開いてみるが、時すでに遅し、番組収録後仕事仲間のメイクさんにこの憂いを訴える。ああ、あのワイプっていうの苦手だわ、ひどい顔で映っちゃったんだもの。するとメイクさんケロリとした顔で、ええそうでしたか、そんなことないですよ、いつもの顔、いつもの阿川さんの顔でしたよ。慰めてくれた私の気持ちを分かってくれたのである。でも私の心はさらに落ち込む。そうか、私はいつもあんな顔でうろうろしているということか。でもこれもいずれ慣れるだろう。老化とはひたすら順応することである。ついでにアンチエイジングとは順応したくない人のためのものである、というがね、今日の阿川さんの老化の片隅というね、いやー老化はひたひたと迫ってきますね。特に顔にはよく出てきますね。まあそんなこともまあいいかと、こういうこんな感じの阿川さんの方がいいですね。まあいいか、そのうち慣れる、はあ、そのうち、追いついてしまう、年相になる、まあまあそんな軽い形でと言いながらも、顔あたりのメイクには気をつけたいと思いますね。まあミヤちゃんも毎日映っているので、どこで老化が来ているのかわからないかな、わかるかな、そんなとこまあいいじゃないかで乗り切ろうじゃありませんか。 OK よ。